はい、というわけで変態仮面でございます。今日もね、こういうことやっていこうと思うんですけど、今日なんですけど、これ見てほしいね。一旦トレーニング物資ガチャの、23日に終わっちゃうんだけど、これ305連まで来てるんですよね。350連中の。だからこれさ、さすがにちょっと天井まで行かないと、確かこれシーズンリセットされちゃうよね。新しいシーズンになった時に。確かね、ガチャでなんかトレーニング物資なんかなぜか回して、その時になんかコメント欄でいただいてなんか気づいたのかな？うん、もうすぐ天井ですよ、みたいな。で、これさ、23日にまあ新シーズン来るんだけど、これそのまま行ったらさ、ゼロになっちゃうよね、確か回数。というわけで、今回は、引こう。うん。ただね、30連分足んないんですよ。今さ、あと50連分ぐらいでしょ？厳密に言うと45連でしょ？で、21連分あるんで、あと24連分足さなくちゃいけないんですよ。24連分ってのは48枚ですね。48枚どっから引っ張ろうかなと思ったんですよ。まあほら、もちろんね、金券もないじゃないですか、もう。で、あの、ヒカキンさんコラボ来るんで、もうちょっと課金はしたくないんで、ヒカキンさんだけに。バン！はい。というわけで、あの、思ったんですよね。競技ショップ。ほら、もう何にも使ってないんで、もうこれいくら？うわ、めっちゃ高い。めっちゃ高い、これ。え？乗り物中級チケット800枚かかんの？金獣のチケット600枚。運営さん、ちょっと分かってないな、これ。まあいい、どんどんどうでもいいや。というわけで、これで24連分の48枚、変えていきましょうか。3×48 はもう計算ができない。最大じゃないな。これ減らしていくしかないから。これだけで、いけちゃうと。オッケー。はい、さあ、48枚。これでぴったしですね。天井分。はい。あれ、これで足りる？わかんないけど、これで足りるかな？ 45 連分だもんね。足りるね。オッケー、ぴったし。さあ、というわけで、早速引いていきましょうか。できればサムネ映えのために、349連で一回止めたい。はい、いきます。はい。来んなよ。よしよしよし。まあ、金獣は来てもいいんだ。おっと？待って、これどうせゴミでしょ？どうせゴミ。ちょっと待って、一旦待って。金獣は入ってないよね。うん、全部金車だよね。ハズレなしですから。いきます。はい。よっしゃ！あ、これ金獣来た！あ、これ激アツだ！意外に。意外に激アツ転換来ました。おい？なんだこれ？バン！あ、え？あ？え？あれ？出ちゃったんだけど。あ。さあ、というわけでやっていきましょう。まあ、とりあえず今回は、あれ行きたいんだよな。なんだっけ、パーティーアイランド、パーティーライアラアラアラヤクリアランス行きたいんで、ここね、なんだっけ、うん、とりあえず全然喋れねえ、全然喋れねえ、日本語がちょっとおぼつかなくなってきたわ。さあ、これさ、かっこよくこのワゴンの真後ろに降りたい、それが一番かっこいいんで、ワゴンの後ろに降りれうんるー、オッケー、来た。よっしゃ、もう誰も来んなよ。ワープ連打。ちょ、ワープがたまに反応悪いんだよな。オッケー、来たぜ。さあ、行きましょう。はい、どっこいしょ。待って。あ、上乗れねえな。ちょっと待って、こっからしっかり歩いていきましょう。多分ね、俺最速なんだよ、これ。あのさ、飛行機飛んでから最速の場所で最速降りしてるんで、多分俺以上速い人いないんで、ここでしっかりね、ビビらず、もうさっさと行こうと思います。上乗っちゃえばこっちのもんだから。よしよしよし、オッケーオッケーオッケー。来たー！じゃあ、この多分誰もいないでも、おっと、足跡、おっと、待っていた、危なっ、え、どうやった、もう直降りか、まあここでね、なんかイボっとけばとりあえず3、4キロできると思うから、まあとりあえずちょっと待ちましょうか。え、あ、いるいるいる、ちょっと待って、おいおい、ちょっと どっから登ってきてんの、あれ、ちょっと待って、そんないる、足跡聞こえない、急に出てきたんだけど、あいつ怖すぎ、待てよ待てよ、慎重になりましょう。ちょっとロープのシューって音が聞こえてからさ、隠れりゃええやと思ってたんだけど、それ間に合わない疑惑ありますね、それね。ん、おっと、後ろにいる、あぶね、待って、急に、待って、これさ、急に来んのやめてくれる、しっかり足跡管理させてくれる、ちょっと、あれ、またいる、またいる、来た来た来た、おっと、おバカちゃんが、おバカちゃん漁り始めた、ちょっと待って、これいけるでしょよっしゃ、おバカちゃんの物資を俺がもらいに行くと、これがね、頭のいい人間の立ち回りなんだよ。あ、いいっすね。いや、こうなんかさ、みんな物資持ってさ、集まってくれるから、なんかパーティーアイランドを漁る必要性がないというか、全部集めてくれるんですよね、勝手に。で、持ってきてくれるんで、それを俺がしっかりとまとめていく、まとめて、クゴ式がフルカスタムになっていくってことで。おっと、待って、このどっから、どっから、目の前、よいしょ、オッケーオッケーオッケー。はい、MP5 が強すぎると。古いな。バン。
ちょっと古いな今それ。5キロっすね。まあそろそろお腹いっぱいになってきたかな。もういないかなさすがに。まあそんなね、言うてね、このね、なんていうの、パーティーアロンのそんな人気ないんすよね。そこまで、ああ俺知ってんすよ、そこまで人気ないんすよ。だいたい5人ぐらいしか来ないんすよね。なのに毎年やる意味がわからないと失礼せっかく頑張って運営さんが作ってますからね。おっと銃声。いやもうこっちから行こうぜ。多分下だよね、これね。この音。てか銃声鳴ってるってことは2人はいるってことだよね。どこだ？あ、痛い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 。おったやん。死ね！あーっと、ずっとそこ居持ってるじゃん。だからこれ投げて、ウーバーイーツしとこうぜ。いや、これ出前館でいいわ。どっちでもいいわ。オッケー。かわいいな、おい。この変態にやられると気分のどうだよ、おい。おっしゃー！で、もう一人いると思うんだよね。さっき銃声聞こえたってことは、誰かを撃ってたってことなんで、いない？あ、いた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 。撃ったやん、やっぱり。待って、これさ、グレネードサービスしちゃう、これ。あ、いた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 。待って。動くな、動くな。まあ、止まれ、お前。よし、オッケー。しっかり止まってくれたわあれさ、後でリプレイ見た時さ、上から撃たれてすげえなんかイラつくよね。せっかくなんかあの壁でさ、車線切ったと思いきや普通に車線ガン通りってよくありますからね。でまだちょっと時間あるからもうちょっと待ってみましょうか。ワンチャンであるからね。後入りで来る人いらっしゃるから、そういうなんかちゃんとね、うん、やっぱりこの旅館パーティーアイランドの女将としてはしっかりと お客様をおもてなしする必要性があるので、もうちょっと待ってみましょうか。おと、あ、来た！やっぱこういうね、後からね、遅れてさ、いらっしゃるお客さんがいらっしゃるから、これはね、グレネードで、ウェルカムドリンクをまず、提供していきたいと思います。ようこそ、パーティーアイランドへ。当たんねんかい。あ、出てきた、出てきた、出てきた。なんかリスとかそういう小動物みたいなの。ちょっと待って、気づいてなくね？おもしねえ！あ、待って、どこ行った？あ、逃げた！ちょっと待って、お客様？待って、お客様！ちょっと、お前、待って！ちょっと、どこ行った？どこ行った？え？泳いでんだけど。ちょっとね、泳ぐってどういう行為？うわ、上から車線通るから、もう泳ぐしかねえやって。嘘でしょ。もう十分だろ、8キロしたら。昔だったら、おじぽんさんがごちそうさまですって言ってるわ。さあ、戻りましょう。どこ行こうかな。あ、ガソリンスタンドあるやん。もうちょっとアンチギリギリなんでね、ちょっとまったりとやっていきたいんですけど。おっと？待って、この銃声ってお坊ちゃんじゃないのこれ。いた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 、かわいいお坊ちゃんがいるぜ。ほらお前、ライオンはな、ウサギを狩るのにも容赦しねえんだから機械に向かって喋っております。はい、すいません。さあさあ行きましょう。車裏か。うわ、ちょっとアンチがだる。ん、なんか来てない？来てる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 。待って、なんか来てるんだけど。もうなんだお前、お前、何ギリギリで来てんだお前。営業時間終了だよ。さあ行きましょうか。出発だ。高級かシルバニア、どっち行こうかな。まあ高級がいいか。敵が来るのを待ちたいと思う。おっと、いた、敵が来た。早すぎ。お前ちょっと待って、準備不足だな、こっち。ちょっと待って待って待って。いや、ちょっと待って、これ部が悪いな。いやいやいや、無駄に撃ってくんじゃないよ。え、何、どっかで、おっと、右の方からも銃声鳴ってるけど、どうしよう。あの、ギリースーツ着てるやつ、結構、おっと、グレネードが飛んでいる。ここら辺でちょっと一回ちょっとステイして、後ろのに銃声あったからね、多分一人いると思うんだよな、どっかしらに。いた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 、待って待って待って、赤、いたいたいた、危ない、普通に普通に危ない普通に危ないんだけど。銃声鳴ってるね。おっと、あ、いるいるいる、これ引けねえか。あ、これさっきのあの高級のやつだろこれ。はい、お疲れちゃん。うん、俺に逆らうとこうなんだよな。え、お、いる、ちょ待って、いる、いるんだけど、普通にいるんだけど、ちょ待って、グレー飛ばねえかこれ。あ、近い近い近い、待って、もうそんな近かったの。お前は死ねえよちょ待って、ちょ、もうテンパったわ今普通に。おう、ちょ、 1v1 やん。え気づいたら 1v1 で草なんだけど。今の現段階で俺思うんだけど、うまいやつってあの最後の3人になった時に銃声が聞こえたらもうダッシュで近寄ってくるんですよね。で、あのお互い削り合ってるはずだから、そこをね、魚振りに来るはずなんですよ、3人になった時点で。銃声聞こえたらなんですけど、何も来ないってことは、いや大体はそういう時ってガン威もしてるモブちゃんなんだよねなので僕多分これ勝ちましたね。キルログ流れてるはずなんだけど来ないってことは、普通にビクビク多分アンチで震えてる初心者ちゃんだと思うんだよね。どこだ絶対伏せたりしてんだろおい。
どこにいんだよ、一発打ってこれで、ね。こんだけやったら絶対あれだろう。さすがにもう見えるだろうのことは。これバケツしかねえんだよな。あとだって塀裏もいないっしょ。え、どっか伏せてる？ちょっと待ちましょうか、一旦。多分、おっと？なんかいるけど。なんかいる。ほら、かわいこちゃん、お疲れちゃん。おい、なにこれ？え？あ、これ、おう、チャンピオンシップ優勝やったー。脇毛の処理しといてよかった。俺に任せとけ、ハルパパに任せとけ、文句あるなら俺に言え、俺に言え、くだらないライブは僕から割って流しとけ、最高にクールな時間の始まり。 Listen on the country ホログライスステージも淡いな。